ちょっと不運な形で点を取られたんですが、さあここはちょっとこのピンチはしのぎたい。またこうもっとボールが挟まりましたね。こういうピンチでどういうピッチングをできるかと、ちょっと不運な形で点を取られたんですが、さあここはちょっと不運な形で点を取られたんですが、さあここはちょっと不運な形で点を取られたんですが、さあここはちょっとこのピンチはしのぎたい。またこうもっとボールが挟まりました。